今日のワンコ、バルセロナ空港も犬だらけ。かわいい。バルセロナも犬はリードなしでも安全。リラックスして散歩できるね。こっちはハンターのようにペットボトルを狙ってます。よいしょ、ゲッチュー。バルセロナグルメ絶景がやばすぎた。前編も見てね。